里崎チャンネル。こんにちは。さあ、崖っぷち選手の現状、セリーグ編でございます。はい、パリーグ編をね、前回やりましたけども、はい、今回からはセリーグ、はい、前編後編で分けていきますけども、はい、前編は巨人、DeNA、ヤクルトです。まず DeNA から、はい、崖っぷち選手、桑原と、はい、まあ、梶谷がね、うん、FA で抜けて、うん、でまあ、佐野とオースティンは固まってますよと、はい、でセンター、桑原なのか、上里なのか、うん、まあ、誰なのかっていうところでね、はい、ここでチャンスをね、一回ものにして、ちょっと落ちてね、うん、この再チャンスをものにできるかどうかのチャレンジですよと、はい、言ったところで、うん、見事に掴んでます。本当、現状ね、打率2割8分2厘、ね、ホームラン3本、盗塁3、打点10とね、いい形で。でしかも、まあ、5月9日ね、阪神戦5打数3安打、はい、でちなみにね、5月10日の里崎チャンネル総チェックでは、はい、週間ベストナインに選ばれましたですね、はい、うん、非常にいい形でね、うん、いい時の桑原が帰ってきたっていう感じで、はい、もう今桑原は崖の上から部屋の中に入ってご飯食べてます。おお、はい、もうご飯まで行っちゃってますか。行っちゃってます。もうそれぐらいの活躍と頑張りをね、はい、うん、このスタート、開幕ダッシュで見せてくれてるんじゃないのかなと、はい、いや、DeNA も今、上向いてきてますもんね、本当に。そう、外国人がね、うん、ちゃんと来日できて、うん、その外、オースティン、エスコバー、はい、ピープルス、うん、いい形で活躍できてるんでね、はい、非常にいい感じ、その中でのね、1番、桑原というね、うん、いい感じで結果残してる、素晴らしいですね。はい、そうですね。はい、で続いて、はい、ヤクルト、ヤクルトは、島、雄平、広岡と、はい、来てますけども、ちなみに、はい、一つ言わなきゃいけないことがあります。はい、広岡選手がトレードで巨人に行きました。はい、そうでしたね。だから、そうです、すぐね、動画出して。ああ、だからヤクルト崖にはもう広岡はいません。はい、はい、で今は巨人崖にいるかいないかどうでしょうっていうところで、ね、そうですね、まあ、巨人はね、そもそも厳しいからね、はい、今はね、ちなみに1軍にいないですけどね、はい、まあ、いい形でね、うん、結果を残しましたけど、巨人はね、層が厚いんで。そうですね、移籍してすぐホームラン打ってたので、そうそう、いいかと思いましたけどね。でも継続しなきゃいけないのよ、巨人は。我慢してくれないからね、はい、そういった意味でも巨人の崖に移動です。はい、はい、わー、大変そうだなんとかね、はい、アドバード、島と雄平、はい、島は今一応にいるで、はい、今何1打数、まあ崖だね、崖の上だね今。だから控えのキャッチャーとして、控えだもんね。だって中村、古賀っていうとこがいて、それのだから、はい、まあもう経験と血を買われて、うん、あとは若手はその3番手に置いとくぐらいだったら2軍で試合出したいっていう方が俺はいいと思うから、うん、そこで来てるから、はい、もう自分っていうよりも周りによって崖が崩れるかどうか決まるね。あ、周りによって。もうこういう存在になってくると、はい、自分でどうのこうのじゃないよね、うん、怪我しなかったら、はい、もうそこのポジションだから。じゃあいいキャッチャーが育っちゃったらもう交代しちゃうよっていう。そうそうそう、はい、うん、もしくはキャッチャー2人制になったら交代しちゃうんで、はい、だからもう自分の力で掃除機もうどうにもなんないような域には来てるね、うん、まあ、それは仕方ない、もう誰もしもそうだからね、はい、うん、まあまあ結構今ベテランですもんね、もうね、うん、だって今36歳だからね、はい、今年7歳だもんね、うん、で雄平、はい、雄平は1軍にはいません、はい、2軍で10試合、8分7厘です、うん、打率が8分7厘、はい、はい、なかなか厳しいですね、うん、崖っぷちです。はい、雄平さんも36歳、はい、まあもう仕方ないね、うん、でまあヤクルトの外野はね、はい、塩見、で山崎、で青木、はい、で今、サンタナね、はい、外国人もいて、うん、まあちょっともう厳しいね。そうですか。正直、うん、ないもんポジションが、ちょっと居場所がもう今の現状な、まあ、あとはもう2軍でもうバンバン結果出していくしかないけど、はい、もう36歳ってその結果出してから呼ばれるとかじゃないので、うん、もう信頼と安心のベテランだから、はい、だから島みたいなもんだよね、うん、そうなるとちょっと雄平は大ピンチだね、はい、まあこれも仕方ないね、もう球つきだからみんな、まあ、やっぱそうですね、ベテランになってくるとこういうのって、そうそうそう、誰しもが来るところだから、はい、それを跳ね返すには結果しかないのね、うん、でその中でも怪我したりとか、はい、やっぱ結果が出ないと、うん、まあ、こういう風になってくるんで、はい、まあ、なかなか厳しいですね、うん、そうですね、うん、で巨人、はい、巨人は小林と楊大寛です。はい、まあ厳しいね、楊大寛だって3軍に行ってたりするっつってたもんね。あ、そうですか、うん、ちょっともう楊大寛はもう崖から落ちてますね。うん、落
ちてますかもう、うん、だから這い上がってこなきゃいけないよね。そうですね、うん、だって外野はウィーラーでしょ、うん、丸でしょ、はい、梶谷もいるからね。ちょっともう熱すぎますね。そうで重信とか、はい、若林とか、うん、いるからね、はい、亀井とか、うん、だからもうないのよ、うん、ジャイアンツには、はい、だからまあもう落ちてるよね、うん、ここはどこかもう本人這い上がってこれるかどうかしかないよね、はい、まあ、それぐらいも厳しい状況であることはもう間違いないね、はい、だって小林、はい、小林は今ファームで2軍で、はい、0割2分9厘ヒット、ヒット1本です。まあ厳しいね、はい、だからねこの結局俺はもう何回も言ってるんだけど、はい、キャッチャーは打つか勝つかなの、うん、ってなった時に今の巨人でいうと、まあ、去年からそうなんだけど大城がね、はい、打ってであのリーグ優勝もして勝っちゃったんで、うん、はい、もう大城体制になっちゃったのよ、うん、今も2割6分7厘ねホームラン4本、はい、打点14とね、はい、いうところで、うん、まあいい形のね、うん、結果も残してると、うん、でその後にベンチには炭谷、はい、ね、そっか炭谷選手もいますもんね、がいて、まあ、岸田がいるんだけども、うん、でなった時によ、はい、多くの人は守備大事って言うんだけど、うん、守備はチームが勝たないと評価してくれないわけ、はい、でしかも、うん、リードいいリード悪いって言うじゃん、うん、このリードいい悪いの、はい、一番根底にあるのって何だと思います？根底、うん、チームが勝つか負けるかでも、はい、負けても別に悪いって言われない人もいるんだよ、はい、打ってるか打ってなくても、はい、悪いって言われない人も、どういうことですか？使ってくれる人いるじゃん。はい、いますいます。運転もしないしチームが負けてても使ってくれる人いるじゃん、はい、失点が少ない、数字じゃないのよ。どういうことで信頼、何待って待って、あ、すっごい当てたい、すっごい当てたい、難しいですかこれ。いや超簡単よ。超簡単、もう俺と付き合いなかったら分かるはずよ。チームの言うことを聞く、佐藤さん聞かないもんな待って待って、まあ、チームの言うことを聞くもまあまあ合ってるね。まあまあ合ってます、合ってる合ってる、もう俺と長い付き合いだと分かるはずなんだよ俺が何言うか。でもいいキャッチャー打つか勝つかって言ってるじゃないですかいつも、うん、でもそれではなくても使ってくれてる人見たことあるやろ、まあ、それでも使われる人っていう、うん、そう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 、うん、もうギブ悔しいギブ好みよリードの、そういうことですか。ファンの人もそうなんだけど、はいはい、結局、うん、リードの良し悪しって、うん、好みで喋ってるだけなんだよ。あー、なるほど。だから要はよベンチサイドがインコースを使う人が好きだったら、はい、インコースか使って打たれてても納得できるわけよ、はい、逆にインコースあんまり好きじゃない人もいるわけ、はい、あとは変化球好きな人もいれば、うん、困ったらまっすぐです勝負やろうっていう人もいるわけ、はい、だ結局打てなくても、うん、勝てなくても、うん、使われてる人って、まあ、ベンチの言うことを聞くっていうのも一つ、はい、もう一つはその人がやってるリードが別に違和感ないのよ、うん、打たれてても、はい、だピッチャーの責任に行くじゃん、うん、だその好みがあるわけよ。あ、なるほど。どういうリードが好きかっていうベンチの好みに合ってる人ってことですか。そうそうそう、っていうことはよ、はい、逆に言えばよ、うん、打てなくて、はい、勝てなくて、うん、使われないってことは、はい、もうベンチの好みじゃないのよ、うん、リードが、はい、だから、うん、何やっとんねんとか、うん、とかあーとかうーとかおいってなるわけ、うん、それなぜかっていうと好みが思考が違うってことは、うん、なんでそれやんねんと思われてるの、うん、だから打てなくて勝てないと使われなくなるの、はい、そっか。で小林がどうかは知らないよ、はい、一般論として俺が言ってるだけで、うんうん、小林がどうかは知らないけども、うん、キャッチャーって結局そうなの、うん、だから多くの皆さんがリード批判してるのも結局好みなのよ。もしよ見ててよ、いや次はこう来たインコーストレートやろよしよし行ったバカンホームランって言った時に、なんどんなリードしとんねんって言わないでしょ。うん、言わないですね。あ、自分と同じ予想だったからもしょうがないか、うん、あ、ちょっとピッチャー甘かったもんねとかって言い出すの、うんうんうん、でだから要は自分の好みに反したリードして打たれて勝てないから文句言うわけよ、はい、結局ね、うんうん、だからそこなのよ、うん、それを覆すには打つか勝つしかないんだよ、はい、そしたら逆にもうそこを見られなくなるから、うん、だから打てないし勝てなくなると、もしくは勝つけど打てないと、うん、結局はそのリードの好みによって使われなくなるのよ、うん、あ、そうですね、結局好みだよ、うん、これが一番怖いのよ、はい、だから選手が一番やらなきゃいけないのは、うん、こいつクソやな俺と思ったこと全然ちゃうし、下手クソやし使いたくねえな、でも打つしな、勝てないと俺がクビになるからスタメンみたいな、はい
その打ってアピールするしかないってことですね。そうそうそう、そうなるとやっぱ小林はやっぱ打ててないっていうところが大城と大きな溝を分けてるところだと思うんで、はい、ブロッキングとかスローイングはいいと思うよ、うんうん、いいと思うけども、それだけじゃ結局は一軍に出れないし、うん、一軍にも入れなくなる、はい、でそこにはひょっとしたら好みっていうところが反映されてるかもわかんないけど、これ仕事でも何でもそうじゃん、はい、結局好みに合うかどうかとか言うこと聞くか聞かんかで、うん、結局あの立場が変わったりとか、うん、やりたいことが やりたりできなかったりするじゃん、うん、だひょっとしたらそういうのもあるかもわかんないよね。そうですね、うん、仕事しやすい人とやりたいっていうのがみんなそういうね、うん、思いありますね。そうそう、仕事しにくくても使われる人はやっぱ結果出す人だから、すごい実力ある人ですよね。そうそう、目に見えた結果を出すためにやっぱ小林はやっぱファームでもしっかり打たなきゃいけないよね、うんうん、そうすることによってチャンスが出て一軍でも打つ、はい、もしくは、ね、小林が怪我した時に大城が出てきたように、うん、大城がもし怪我した時に小林が行けるようにしっかり準備することが大事だから、はい、それができないとこのパワーバランス変わんないから、はい、もう終わっちゃう。そうですね、打つしかない。そうよ、はい、だから今回の巨人、DeNA、ヤクルトちょっと全体的にきついね。桑原だけだね。あ、もう桑原選手はいい、ね、桑原も家入ってコーヒー飲んでるから、はい、他も崖から落ちてるよ、はい、そうですか、崖がギリギリ立ってるか、うん、もう自分じゃどうしようもないみたいな感じになってるね。はい、そうですね。でも、まあ、でも まだ始まって1ヶ月半だから。そうです、そうです、うん、だってまだどなたが怪我するか分かんない、分かんない、分かんない、びっくりした。だっていきなり坂本が骨折すると思わんじゃん。そうですよ、だから何がどうなるか分かんないからね。逆にそのね、崖から落ちても、うん、はい、上林みたいに這い上がってくる人もいるわけよ、はい、だからそういったところはね、今しっかり溜めて我慢して、はい、やることやって、うん、一瞬チャンスが来た時に掴めるように頑張ってね、はい、まだ夏頃ね、はい、チェックしたいですよね。はい、そうですね、はい。